こんにちは、サトチンです。ミスタードーナツ福袋買ってきました。福袋はですね、いっぱい売ってました。昼夜逆転生活していて、朝一は行けなかったんですけれども、午後1時ぐらいに行ったんですけれども、いっぱい売ってました。場所によると思います。1100円、2200円、3300円のミスタードーナツの福袋があります。1100円のものはドーナツ引き換えカード10個分とトートバッグいずれか1個とカレンダー1冊となっています。2200円のものはドーナツカード20個、そしてトートバッグ、マスキングテープが追加されます。そしてポーチいずれか、これも追加されます。でカレンダーは一緒。そして3300円のものがドーナツカード30個分、そしてトートバッグ、カレンダー、マスキングテープ、ポーチ、そしてジッパーバッグ、そしてスケジュール1冊ということで、そんな感じとなっています。でドーナツ引き換えカードはこの中ではなく、こちら店員さんからいただきました。かわいいね、ポケモンかわいい。それでは一体中身は何が出たのか、買った方もね、何が出ましたでしょうか。いきます。トートバッグはですね、ラッキーとピカチュウ、まあ両方ラッキーとピカチュウあるんですけれども、いっぱいポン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 ってドーナツあるやつがいいなって思います。マスキングテープも黄色い方がいいな。そしてポーチも、ポーチピンクいやつがいいっすね。でジッパーバッグはどちらでもいいかなって思います。それでは、はい、パッケージはこんな感じ。ラッキーダニダニゼニゼニヒカゲカゲピカチュウ、ほんと初期面だよね。めちゃかわいい、ブイブイね。逆側はこんな感じ。よいしょ、じゃーん、オープン、パカッ。あ、欲しいやつ来た。オッケーオッケー、これがトートバッグ、ドーナツがいっぱい飾ってあるやつ。あー、ピンクじゃなかったけれども全然嬉しいですね。ポーチでーす。オレンジ色の方のポーチが出ました。はい、ポーチはこんな感じ。ドーナツ、チャックは YKK とは書いてないですね、はい、こんな感じ。なんかね、化粧道具などが入りそうなサイズとなっています。ドーナツかわいいね。次、トートバッグ、じゃじゃーん、やったわ、欲しい方が出た。いっぱいドーナツ飾ってあるやつ。そしてラッキーとピカチュウのやつ。バックプリントはないです。いいね。ちなみに大きさ的には横開きがあんまりしないので、2リットルのペットボトルとかは横にすればいけるかな。結構厳しそうですね。縦にも横にも2リットルのペットボトルはちょっと入らなそうな大きさのくらいです。これがトートバッグ。そしてマスキングテープ、はい、一周ぐるっと見てみます。こんな感じのマスキングテープとなっています。まあ、箱の周りにいたポケモンたちですね、出すね、マスキングテープ、はい、水色のやつですね。かわいいね、めっちゃかわいい。ここに入れることができるとかなり強度がいいね。まあ今の時代、まあマスク入れにも、まあ、なくもないのかなと思います。サイズ的にね。ジッパーバッグでした。スケジュール帳となっています。ピカチュウとドーナツ、はい、スケジュール帳2021、ドーナツ1個プレゼント。これもね、率先して使っていかないと忘れちゃいますよ。2021年1月1日から3月31日までです。4つお買い上げで1つプレゼントのやつです。テイクアウト限定なやつ。意外と忘れがちなんですけれども、おそらくね、これと併用はできないと思います。本件はセットメニューおよび他の割引サービスやクーポン引き換え券との併用はできませんということで、現金ニコニコ一括払い4個買えば1個無料です。そのタイプなかなか使わないんですけれどもね、たくさんね、買う方は使うでしょう。お忘れずに。そしてこちら最後、ミスドポケモンカレンダー2021。めっちゃかわいいね。
めちゃめちゃ可愛い。1月、2月。いいね、これ。トイレのカレンダーがいいサイズなかったんで、おトイレにやりたいと思います。5月、6月。7月、8月。9、10。来年の11月、12月という感じでした。はい、というわけでいかがだったでしょうか。ミスタードーナツ、本日発売です。気になる方は、行って買ってみてはいかがでしょうか。この動画楽しんでくれた方はぜひ高評価、そしてチャンネル登録お願いします。また福袋動画でお会いしましょう。バイバイ。